回。すごい。大きく育った杉の森から必要な本数だけ間伐、抜き切りと言ったりもしますけど。2種類あります。わかりますか？白いやつとですね。で、これに7寸法書いてるから、このまずラインを入れましょうかね。はい。で、この幅の広いこれ2つに割ってここに使う。そう、オッケー、はい、オッケー。次は何センチ？24。お、24じゃ。はい。でこういうのを作るんだっていうイメージを頭の中に、ね、入れときながら作業するといいと思います。24センチのところに印をつけましょう。どこだ？これだね。24センチのところに印をつけて、これが今のここ、ね、24センチのところに印をつける。で、こうするとここにこっちも24センチ、こっちも24センチっていう線が引ける。わかるかな？あら。で、連鎖しておる。で、ここに引いちゃうことですね。で、そう引いた。そうそう。で、次何センチ？連鎖。こっちの方がしやすくない？これからだね。やってるだけでいいよ。おお、曲がった。幅のちょうど真ん中くるようにこう切りで穴を。
今日は来てくださりありがとうございます。材料も、準備していただきありがとうございます。今日僕は、マガジンラップを最後まで完成させることができて嬉しかったです。ありがとうございます。今日はお忙しい中来てくださりありがとうございました。はい。じゃあなんか言葉もいただけますか。はい。皆さん完成無事に一つだけマットで作ってください。楽しんでもらえたらよかったと思います。また日に触れる機会もあると思いますので、これからもまた気を使って木工教室あるいは自分の家でも作ってみてください。くれれば嬉しく思います。ありがとうございました。はい、最後に記念撮影をしたいということですので、じゃあどうしよう、藤尾先生いいですか。じゃあここまでいきます。はい、これ乗るかもしれないですから、はい、じゃあいきます。はい、チーズ。だけ作ったんだけど難しかったですか。はい、予想以上より早くできてよかったです。大変上手にできてますね。ヤスリで削るところが難しかったです。今日の制作どうでしたか。難しかった。どういったところが難しかったですか。釘で打つところとかは難しかったです。上手にできてますね。これ何に使いますか。なんか物を入れたりそういうふうに使います。